2018年のピョンチャン五輪の奇跡の銅メダル獲得で、一躍注目を集めたカームスたち。もちろん、北京五輪でも、彼女たちの笑顔は健在です。しかし、そんな彼女たちが大ピンチを迎えているのだとか。そして、何より、あの人がいないことに。違和感を覚えたので、調べてみることに。ソダネー、もぐもぐタイムという、流行語を生んだことでも有名な、チーム、ロコ・ソラーレ。どんな時も笑顔を絶やさず諦めなかった彼女たちに、カーリングの女神が最後に微笑んだ時は、日本中が歓喜しましたね。しかし、北京五輪の一次予選リーグが、まさに空前の大混戦の様相を呈していて、ロコ・ソラーレも正念場を迎えているそうです。ダントツ1位のスイス以外の3チームは、どこが勝ち上がっても不思議ないのだとか。そんな中、日本チームに不運が襲ったのです。イギリス戦の第6エンドでのこと。藤沢選手のラストストーンがゴミを噛んで急失速。得点が伸びず、逆転の流れを逃してしまったのです。その原因は落ちた髪の毛ではと言われています。それと、もう一つ気になることがあります。あの人がいないのです。それは、本橋麻里さん。現役時代はマリリンと呼ばれ、絶大な人気と実力を誇ったレジェンド。彼女なしで、ロコ・ソラーレはなかったですし、前身の LS 北見を常呂町で設立したのが本橋さん。ピョンチャン五輪でも試合こそ出ませんでしたが、リザーブとして、データ収集や分析、その他の雑用全般を一手に引き受け、陰で大きな貢献を果たしたのも彼女。もちろん、あの、もぐもぐタイムで出た。いちごやお菓子も、彼女が毎日用意したものでした。そんな本橋麻里さんの現在を調べてみることに。本橋麻里さん。1986年6月10日生まれの現在35歳。身長160センチ、血液型は A 型。北海道北見市の出身。学歴は日本体育大学卒業。12歳の頃に、常呂町でカーリングを始めた本橋さん。2006年、トリノと2010年バンクーバーの2回。オリンピックに、チーム青森のセカンドで出場。共に、6位と7位に入賞しています。その後、2010年にチーム青森を脱退して、北見に五輪で戦えるクラブチームを。ということで結成したのが LS 北見でした。クラブチームの LS 北見でしたが、チームキャプテン、リザーブとして、わずか8年後の2018年ピョンチャン五輪に出場して、冬季五輪史上初のママさんメダリストとして、銅メダルを獲得しています。それだけでなく、同年の夏に選手を休業して、一般社団法人、ロコ・ソラーレを設立。代表理事兼 GM に就任した本橋さん。営利目的での活動を可能としたことで、チームメンバーを従業員として、雇用できるようにもなり、より競技に集中できる環境を整えました。現在は育成チーム、ロコステラの、コーチとして活動していて、2020年12月、北海道選手権からは、ロコステラのスキップとして、プレイングマネージャーで活動しています。ですが、GM はグレートマリの略だと、ロコのメンバーにいじられるんだそうです。その理由は、時として想像つかないような、突拍子もないこと始めるからだとか。そんな本橋さんのプライベートは、2012年に北海道出身の美容師の男性と結婚。2015年に長男、2020年には次男を出産して、二児のママとなっています。ご主人は、とても理解のある方で、本橋さんが、好きなことを好きなだけやってほしい。そんなスタンスなんだそうです。ロコ・ソラーレも、シーズン中の拠点はカナダで、世界大会など1年の3分の2は海外だったそうですから、旦那さんも、銅メダルの陰の功労者ではなかったでしょうか。それも、これも、今になってみればの話で、チーム青森を退団して、常呂町に戻ってきた時の本橋さんは、まさに裸一貫で戻ってきた状態で、とにかく、
何もかも一からという感じでした。しかし、人口4000人程度の町の企業では、5人全員の面倒を見る余裕のある企業がなかったり、メンバーも引き抜きではなくて、無所属のメンバーに声をかけるという、それは勝つということからは程遠く感じる、スタートだったそうです。なのになぜ、世界で戦えるまでのチームになったのでしょうか。創設時からのメンバーは今の中で2人、セカンドの鈴木優美さんとリードの吉田ゆりかさん。鈴木さんは当時18歳で旭川高専に通う力女。今でこそ天真爛漫でフレンドリーな感じですが、北見工業大卒業後に信用金庫に就職しましたが、当初は若さを露呈するような形でチーム内での衝突も結構あったそうです。17歳の高校生で入団した吉田ゆりかさんは、一見あどけなくおっとり映るのに、実は一番芯が強いのが彼女で、一度決めたらしっかりやりきる、客観的に意見するのが持ち味のタイプだとか。なかなかに手強そうな若手2人、ここに後の2人が加わるわけですが、これも内に問題を抱える2人だったのです。笑顔がチャーミングな吉田知那美選手、今はサードですが、もともと中学生の頃から天才スキッパーとして有名で、日本選手権でなんとチーム青森を撃破した戦績の持ち主。社会人では北海道銀行チームで活躍した、いわばバリバリのエリート。しかしソチ五輪で5位入賞したにもかかわらず、帰国前の選手村でまさかの戦力外通告を受け、昇進の帰国をしたという波乱乱情ぶり。その頃、うちに来ない？そう言って身も心もボロボロだった。吉田知那美選手を迎え入れたのが本橋さんだったのです。そして同じようにもう一人の天才、ピョンチャン五輪でスキッパーを務めた藤沢さつき選手も、そのガラスのハートが災いして、全所属の強豪の中部電力チームの中で気遅れして持ち味が出せないまま、ソチ五輪の切符を逃し伸び悩む日々を送っていた時に、さっちゃん、うちでもう一度五輪に挑戦してみない？と本橋さんの一言がきっかけとなって、LS 北見での再出発という最後の賭けに出た藤沢選手。今思えば本橋選手が2人のチャンスの神様だったかもしれませんが、こうして4人が揃ったものの、当初はなかなか勝てずに大きなプレッシャーが藤沢選手にかかることに。それでもそっと見守っていたら、吉田知那美選手が藤沢選手に声かけするようになって、だんだん勝てるようになっていったそうです。そんな吉田知那美選手は藤沢選手のことをバディと呼んでいるそうで、それにはこんな理由があるのだとか。自分もスキッパーだったから、その孤独さが一番わかるからなんだとか。そんな気遣いがチームの中でいい方向に働いて、当初は本橋さんがしていた雑務や準備などもメンバーが分担するようになったりと、より心が通じ合えるようになって、ピョンチャンでの活躍につながっていったといいます。そこへ本橋さんの出産に合わせて助っ人で入ってもらっていた、かつての同僚であった石崎琴美選手に正式にルコイの入団を頼み込んで、2020年に現在のフィフスが揃ったのです。最年長43歳の石崎選手の経験と精神的な強さが、どうしてもさらなる飛躍には必要だったロコ。3度もラブコールを断られますが、それでも諦めなかった彼女たちの熱意にようやく応えてくれたというのです。彼女が背中を見せることで、さらにチームの団結力が強まって、今のロコソラーレとなっていったのでした。チーム全員が石崎さんを送り出してくれた、職場の方への感謝を忘れなかったのも彼女たちらしいですね。なのでロコソラーレは単なる寄せ集めのオールスターチームではないのです。競技人生やクラブ運営に携わりながら、一人の女性としても生き生きとしている
本橋麻里さんですが、なぜそんな生き方ができるのか。そこにはある恩師の教えがあるそうです。カーリングは人生を豊かにするツールではあるが、人生のすべてでもない。だからこそ本橋さんは今のロコ・ソラーレのメンバーにあえてこう伝えたのだとか。どれくらい楽しいカーリングをできるか見ているからね。こんな言葉を投げかけてくれる本橋麻里さんだからこそ、みんながついてきてくれたのでしょう。はるか北京で今大会最大の試練に立ち向かうロコ・ソラーレ、あと1勝も大事ですが、カーリングを精一杯楽しんでほしい。日本から渾身のエールを送りたいと思います。それではまた次回お会いしましょう。